の響き笛の声ミカエルは後に消えてゆく上野の森の朝月よたわたわ露もまだ寒し見破る岸は諏訪のないそれに続きて秋の夜は道館山の虫の音をここまで風や送る乱三代や王子の製糸場葉山の近く来たりたり突き出す髪の年にます国家の富も行くばくぞ春は桜の飛鳥山秋は紅葉の滝の川運動会を旗立てて駆ける生徒の勇ましさ間もなく来たる赤羽は品川行きの乗り換えば目白目黒の不動へもよれやついでの道なれば蕨すぐれば浦和にてその公園は月の宮埼玉県の県庁この地にこそは置かれたれ大宮降りて白鳥を行けば氷川の公園地その輪を樽に名も高く宮は武蔵の一の宮揚げを怪我はこの巣に地下清しみの百鬼図は古代結局の人の後見るも学びの一つなり浮き上げすぎて眺めやる熊谷の手の花盛り白をなおざね生まれたる村のない間に伝えたり深谷本庄神保原左に雲の間より見ゆる秩父の雲となる大宮までは馬車もあり新町も倉賀野も瞬く暇に行き過ぎて今の上州高崎の安価の町に突きに行ける町の東北前橋へ汽車にて行けば15分群馬県庁所在の地光月一の大都会若葉もみじによしと聞く伊香保の温泉春名さん高崎よりはほど近し一緒にも人の行くところ見渡す限り青々と若葉並み映る桑畑山の奥まで氷山のいらけし様の忙しさ線路分かれて前橋の肩に進めば織物と静止の技に名も高き鹿が遠からず高崎出てあん中の次は磯辺の温泉場後ろを行くは薄い川真上に立てるは妙義山お米
か剣かどこ切りか獅子かボボコかあらばしか国分に立てる岩の様石門高く雲をつく後に見かえる松井だの松の緑も影消えて早横川に月にけり堀よ人々水飲みにこれより踊り聞き至る薄い峠の悪と式歯車つけて堀登る仕掛けは他に類みなしくぐるトンネル26灯し火薄く昼暮らしいずれは天地打ち晴れて顔吹く風の心地よさ